一個目、あいらっしゃい。何が分かったの？よいよいよ。こんにちは。あやこちおきこれはです。こんにちはです。あれなんだよ、反映されてないな。こんにちは。こんばんはです。こんにちは。猫かわいい。かわいいやろ。かわいいよね。彼氏を探してて見つからないんですよ。ないか。じいちゃんご飯だ。そう、ご飯食べてた。彼氏は、はい。彼氏は、なんかさ、反応、視聴者数があれなんだけど。全く反応されてないんだけど。あ、通知来たんだ。ちょっと待って、今何？こうやって更新したらダメなんだよね、多分。彼氏、今来ました。はい、いらっしゃいです。おいしさ。神様だよね。漢字の神様じゃない。こんにちは。はい、こんばんはです。うおー。神様最高、こんにちは。俺は喫茶店で。はい、こんばんはです。神様ちゃん、こんです。どうです。いやーね。なんか、あれだな。今日 YouTube ライブがおかしいんだけど。YouTube ライブがおかしいんだけど。どうもこんにちは、クローバーです。はい、クローバーさんいらっしゃいです。海賊に俺はならないから、神様台風すごいですね。そうだよね。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。これってさ、公式はどうなの？震度1、茨城。夏休みが終わるね。彼氏は大好きで、あれからは函館に住んでるんでやばいで、もう震度1みたいだから大丈夫だけど。あらも一時どうした？はじめまして。はい、初見さんいらっしゃいです。この男怖いです。就職したく。1回、1です。1もね、観測するようにしてるから、なんだよね。大丈夫よ。課題が終わらない真相を応援して。頑張ってください。つうか、治ったね。よかった。来たよ、はい、いらっしゃいです。猫。こんにちは、長いトークしました。こんばんは。ありがとうございます。神様、おーい。ヒカキンさんじゃないよ、俺は。オッケー。怒られるか。夏休みの宿題やってないけど見てる。やばいね。やった方がいいんじゃないの？もうないでしょ、あと。明日大会。頑張ってください。好きな食べ物なんですか？リンゴです。初見です。はい、初見さんいらっしゃいです。はじめまして、空竹村で。いや、違いますね。空竹村さんは初見さんじゃないですね。ヤクリアウタウが見えた。こんにちは。はい、こんばんは。久しぶりです。久しぶり来ました。いらっしゃいです。お久しぶりです。見てますよ。マジか。見てますよって恥ずかしいな。はい、その面白い学校行きたくないよ。学校だね。俺は行きたくないな。ずる休みしよう、ずる休み。他人事に言うような。まあね、ぶっちゃけさ、俺も社会人だからもう宿題とかなんもないからさ。だからね、学生の時は仕事しないで済むっていうのがメリットだけど、社会人のメリットは、まあ、会社によっては違うけど、ね、宿題っていうのがないからさ。そこがいいよね。そこら辺に関しては社会人になってよかったなと思うよ。早めに社会人になってよかったって。
米の流れ早くなった気がする。うん、早くなったね。チャンネル登録しました。ありがとうございます。こんにちは。ハイコマーです。すぐ証券が前です。はい、了解です。そこにある。違うよ。これ違うよ。これ俺の飯じゃねえよ。これ、ジジの飯だよ。ジジの飯。髪の毛と眉毛から流れちゃった。はじめまして。初見で、はい、初見さんいらっしゃいです。ぜひ僕の動画見てくれると嬉しいです。らしいですよ。ありがとうございます。頑張ります。チャンネル登録者数2万人突破。ありがとうございます。皆様のおかげですよ、本当に。ねえ、皆様が温かいご支援があったからこそここまで来れたんですよ。まあ、できれば次は3万人行きたいかな感じだね。僕のこと覚えてる？OP さんやしね。開けて、来たね。携帯だからアプリ紹介して、今。5時55分。そうやね、555やね。555って言ったら555を思い出すんだけど。てかみんな555知ってる？腹痛するからポーズして。キャリー。オッケー？したおしさん。はい、お久しぶりです。コメント返してきたんだぜ。みたいで。いらっしゃいだぜ。24時間警備のことどう思いますか？ね、そのさ、なんかさ、今日っていうか、コメントでさ、なんか24時間警備のことについてどう思いますかってさ、なんかいっぱい来てるんだけどさ、なんなのあれ。555が知ってるんだ、やっぱり。やっぱ知ってるんだね。今日夏休み明けテストでした。マジか。お疲れ様でした。出かけくるね。バイバイ。はい。バイ。来たよ。はい、いらっしゃいです。24時間警備約束やってよ、感じね。はいから最高。生放送しながらゲームとか LINE しないでいい神様。常に起動してるやつやから。知らんわ。応援団の練習はあったよ。投げ来ました。はい、いらっしゃいです。いや、だからその24時間警備のことについても聞かれてもさ、俺見てないからさ。見てないし、ねえ、下手にコメントできないからさ。ヒカキンさんこれじゃないから、ヒカキンさんじゃねえよ。暑いですね。そうですね。今日こそメガネ天ぷらに、いや、しないから。明日来ますってくれ。マジで期末すげえよ。大変よ。関西みたいな立場から26警備。まあ、ねえ。その、24時間警備を見て、障害者の人大変だなって。じゃあ街中で見かけて困っていったら、助けられる部分があれば助けてあげようっていう人が一人でも増えればいいと思うよ。そのね、偽善だとか、いい悪いも含めてね、その警備が良かろうが悪かろうが、いいと思うよ。まあそうやからね、そういう人が一人でも増えれば、まあね、アニメじゃねえ、その24時間警備が、偽善だろうがなんだろうが、いいと思うよ、個人的には。台風で休校にならなかったら非常に違和感いいと思う。辛いな、それは。明日大会ってきたけど、機会まで終わっていないやつ。マジか。カリさんかっこいい。頑張れ。ドラゴンボール好きですか？あんま嫌いじゃないよ。こんにちは。こんばんは。ハローハローハロー。嫌いなんて燃やしたよ。マジか。カリさんショートしたらどんな感じなの？ショート絶対似合わないよ。ブンブン。ブンブンじゃないか。ブンブンじゃないか。アンサーズめっちゃいいね。そうやね。あれ、最初はね、すごくたまりにくいけど、やり込んでたら、いっぱい来るよ、なんか、寝れないで。
あ、燃えてないから、燃えてたらやばいよ。ヒカキンさんこれね、違うからね。ブーブーハム違うから、本当に。すいません、今来たの長いわかりません。24時間警備の話ですか？神様は何かの証拠をお持ちですか？詳しくは、24時間警備の話は別にはしてないです。現在、障害関しては、詳しくは質問コーナー1をご覧ください。そこは言ってます。犬猫さんいらっしゃいです。覚えてるよ。何歳ですか？ 22 歳。少し。名前が面白いな。29時間、彼氏をしてて、観光やアーケードやってない。興味ない。アーケードの方は興味ないな。彼氏さん24時間警備見た？いや、見てない。警備ないもん。おい、後ろ。だから後ろに何があるんだよ。後ろに何があるの？それを言ってくれたら見るよ。今日は観光してないんだ。神様こんばんは。はい、こんばんはで質問コーナー面白いよね。じじが見たい。今どこにいますか？違う。すっごい久々に時間間に合ったから来れた。よかった。まあね、生放送の時間帯もバラバラになって短く、枠自体も短くなったからね。後ろ、軽く上司。見れば。後ろに何があるの？後ろ、じゃあ、これありがとう。いえ。初見です。初見さん野菜です。これね、ヴィレッジヴァンガード。今日行ったんだよ。クレモンピーナ知ってますか？いや、知らない。メガネ外して。メガネ外したら何も見えないんだって。コメントがね、なんか、アリの行列みたいにこう、流れちゃう。よいしょ。後ろにフリーザーいますよ。マジか。フリーザーいるわ。いるんだね。本当にね。見るよ。おい。いねえじゃねえかよ。フリーザーよ。いつからメガネ、小学校4年生から。動画活動しています。頑張ってくださいね。動画ネタっすか？わかんない。ネタなのかな？アリの行列。いや、ほんとだよ。メガネ外したらもうアリの行列に見えるよ。コメントが。なんか映画に流れてます。彼氏は私のことを覚えてください。優勝します。後ろなら私の勢いです。マジか。私、後ろにフランシスコ・ガブリエルいる。怖いな、それ。怖いよ。BGM いかがですか？それ、BGM どうやって、BGM 普通に流してるだけだよ。Windows メディアプレイヤーで。カリさんの後ろにティッシュがいる。あるね。正解やね、それは。あげよ行列。何時終わるの？30分ぐらいでね。あと、17分かな。唇吹いて。お前は、なんだっけそれ。わら人形だっけ？違うな。なんだっけ。カリさん久しぶり。あかもさんいらっしゃいで、指パッチンしてください。パッチン、指パッチン。カリさん生放送ずっと待ってたよ。ありがとうございます。ごめんね。ちょっとね、いろいろ友達とね、飯食ったりしてね、ちょっくらい忙しかった。ヘビー。カリさん今日動画をお楽しみです。ありがとうございます。ボイジー、俺長いけどすげえ。猫はオスですか？メスですよ。コメント長いの早いね。仕事何してんの？在宅ワーク。神さんはファイナンシャルして、ファイナンシャルってなんだっけ？髪の毛上げて、幽霊がいる、宿題は上がい、文文を貼ろう。いや、違うから、本当に違うから。怒られるよ。髪の毛、
分けない方がいいですよ、マジで。だってさ、分けなかったらさ、俺ここら辺がさ、すっごい前髪が長いからさ、そろそろ切らんといかんね、また。前髪だけは。この枠で新しいゲームです。彼さん髪伸びるの早いね。そうなんて、なんでだろう。大読みがだよ、大読みが。机の上の置いてあるのは何ですかこれ生地のご飯。生地のご飯だよ。お水の上の早い。イコールミキもそうなのわかんない。猫の餌そう。彼さん大好きですよ。ありがとうございます。本当に違うから。マジで。長い。なんでコンビニで唐揚げ注文するのが恥ずかしいんですかなんでってこう、知らない人と話すのが嫌なんだよね。目が外してるね。動物ちゃん2万人お前顔。頭痛い時、何髪の毛生えるのが早い理由は、いやもういいからね。その先は言っちゃダメだよ。ね。その先は言っちゃダメ。本当に。もう心の内に止めて。神様って男の子ですか男の子ですよ。コンタクトにはしないんですかコンタクトしないね。怖いな。子供の頃ペット飼ってましたから、子供の頃ペットは飼ってないね。さっき LINE の通知、彼女なのだよ。ハロー、こんにちは、こんばんは、メガ外して、ライブ初見、やったー、おめでとうございます。神様なんで、それは食べますよね。俺、漢字の神様じゃないからね。食べないね。ちょ、あった。宿題ゴール、地獄へゴール。ブレッジパンガールがありましたらどう思いますかチャンネル登録しました。コメント見えてますか見えてますよ。村上さん。コンタクトつけ怖くないよ。マジで。なんかさ、俺さ、コンタクトにしたらさ、夜寝るときにさ、外さなきゃいけないんでしょあれ。絶対俺忘れそうなんだよね。ブンブン。いや、違うか、ほんとに。彼氏だよ。怖いなって怖いよ。ほんと怖いんだよ。障害者って嫌いですか僕わかんない。人それぞれだからね、感じ方は。最近チョコレートやって、チョコレート今やってる。久しぶりにやったよ。本当に。チョコレートっていうネタ。久しぶりだね、チョコレートっていうネタ。早口言葉言って、息臭いですが、チャンネル登録者2万人突破おめでとうや、ありがとうございます。コンタクト貼り付いて角膜が怖い。いや、それなんだよね。それが怖い。じじが。猫触って。猫って噛んだことありますかいや、しょっちゅう噛まれてるよ。メガネがおられますか猫かわいい。チャンネル登録者増えましたね。そうですね。もちろん自分も登録してますよ。ありがとうございます。嬉しいですよ。男ですか男ですよ。ライブは初めてね。初見さんいらっしゃるです。723段目っていうので覚えてくれよ。はい、了解です。神様髪切る。いや、そんなバッサリは切らないけどね。いや、前髪だけだよ、前髪だけ。そう、髪切って思った。髪切って自分で、こう、ね、自分の動画を編集しながら思ったのは、なんだっけ、中途半端な長さより、もう伸ばすなら伸ばす、切るなら切るってした方がいいなと思った。弟がコンタクトやってるけど、風呂場に落ちてた時のショックが怖い。いや、怖いから、本当に。このコメント読んでー。目がかっこいいですね。そうなのありがとうございます。神様彼女欲しいいや、いますよ。ありがとうございます。神様は僕のコメント読んでくれて、いえ、大丈夫ですよ、全然。一通り全部流れてるのは見てますから。主役変えました。お疲れ様でした。アフター5ですね。違うね。アフター6か。ゲームが、ゲームか。
北山さん、コンタクトだよ。マジで絶対怖いんだよな、コンタクトは。妻へ行けるなら、投資、いや、怖いから、本当に。死ぬから。神さんは彼女いるんですか？ツイッターの、なんだっけ。2016年の2月15日のツイッター見ればわかるよ。九州全部出して。この BGM なんという曲ですか？子猫のお散歩という BGM です。仕事は何してるの？在宅ワークです。今何歳ですか？22歳。会社は面白くて好きで、こんばんは。はい、こんばんは。好きなお菓子は一口ドーナツかな。ランサーズってどんな仕事ですか？見た方が早いよ。本当にいろんな仕事あるから。これ小さいです。わっしょいって言って、彼さんはどこ住みですか？って言えばいいの？彼女デートとかちゃんとしてますよ。このコメントなんで、後ろに何があるの？ねえ、さっきね、フリーザーいるとか言っていなかったでしょ？ツイッターが2016年の2月ですか？そう。それね、俺の彼女の、首から下が映ってるから。飯食った？いや、今か。この放送終わったら食べるよ。宮崎。そう、宮崎県。地球。クラクラやってる？クラクラやってない。私、猫がいいけど鳥飼ってます。鳥もいいよね。うちの実家にも鳥飼ってる。なんか、さ、4年ぶりに、実家帰ったんだよ。そしたらさ、なんかいろいろ増えてたよ。はいって。びっくりしたよ、ほんと。じじ何してる？今ね、俺の手を噛んでる。一回。こんばんは。はい、こんばんはです。おにぎりネタってもうおにぎりネタ封印したから、ほんとに。童貞ですか？待って、後ろ、やばいって、何がいるのって。宮崎ですか？僕も宮崎なんですよ。そうなんですね。会えるといいですね。とりあえず後ろ振り行きましょう。わかりました。思いねえじゃねえかよ。ビッチヴァンガードの袋しかなかったよ、今。しっかりけもうあったね。じいちゃんくらい待ってました。こんばんは。髪切らないわ。前髪だけは切ろうかな。ちょっと前髪伸びすぎだよな。ペヤング食う？いや、今日はペヤング食わないね。会話が付き合ってる。うちも宮崎だよ。結構宮崎住みって多いんですかね。狼好き。俺大好き。狼かっこいいよね。神様かわいいところに住んでる。お二人してください。ちょっと声が分かった。ウィースっていう人になっちゃうよ。視力は悪いよ。後ろに幽霊がいる。神様後ろ見て。俺幽霊とか見れないからさ。一番神様が面白いわ。犬と猫派。犬と猫どっち派？猫。神様いつ愛知してくれるの？そうだね。いつぐらいがいいかな。もうちょっと、お金が貯まってからかな。今日何食べるの？カレーにしようかなって。親が勉強しろって言われた。やるべきことはやらないとね。神様読んでください、このコメント。プレゼント企画してください。そうだね。そう、プレゼント企画もするかな。1ヶ月1000円生活とかちょっと厳しいと思うよ。後ろに壁がある。そうやな。壁があるな。そう、あと6分だね。お化け見たことありますか？心霊写真ぐらいしかないよ。BDS も生放送やってたよ。マジか。理系ですか？理系かな？わかんない。文系？いや、文系ではないな。カレーさん、頭さんに頭を流れちゃって、カレー食べました。美味しかった。いいな。食いたいな。カレーさんはお酒飲みますか？お酒はあんま飲まないね。
知事は元気ですか？元気です。何時に寝て起きます？バラバラ。昨日は10時半までアバやってたね。神さん好きな結城優奈、獣そうじゃん。そう、好きよ。知事よ。神様は何なんでしょうか？カレー、クッケのうんこ。俺、武家になった。武家って何？霊界要素はないよ。家業楽しいですか？楽しいですよ。何なんですか？ダメだよ、それは。アプリ紹介最高。オフ会しないんですか？オフ会0人だからね。しないよ。アプリ紹介か。あとはみんな持ってるやつかなと思うけどね。みんな持ってる、またはみんな知ってるやつかなと思うから。神様の好きな食べ物は確かキャットフードだったはず。いや、違うか。本当に。俺猫じゃないか。何分風呂入る？20分。神様の動画見て寝不足になりました。寝た方がいいと思うよ。猫はいるよ。猫と俺どっちが好き？猫。早くで決めた。白夜に決めた。合宿やる気出ないです。マジか。行かなくていいんじゃないの？ダメなの？行かないと。このコメント、華麗にスルーして。これでいいの？こんな感じでいいのかな？犬飼ってるけど猫がいい。マジか。Twitter のフォローしたら配慮会で初見で反射検査いらっしゃいです。最近いつ来る？最近いつ行ったかな？トイレいつ行ったかな？今日のお風呂入る前に行った。エビカツ美味しい。いいな。料理しない方がいいよ。いつの間に好きなことが経験からさ、嬉しい。ちょっと。彼氏はこのコメント読んでください。失礼ですが、家で大きい声で流れちゃったね。彼氏のじじ食べちゃダメですよ。もちろんです。食べませんよ。怖いよ、食べたら。部屋きれい、ありがとうございます。彼氏は猫じゃねえ。俺は猫じゃねえよ、ほんとに。彼氏はコメントによって呼びぞ。疲れた。喋り疲れたよ、ほんとに。飲み物ないからさ、今日、明日買いに行かんというか。納豆好きですか？大好きです。生まれ変わったら何になりたい？いや、もう生まれ変わりたくないかな。もういいかな。逆側は使ってくれないね。そうだね。使ってくれないよ。買った当時は使ってくれたんだよ。買って3週間ぐらいは使ってくれた。すっごく。けどさ、それ以降はね、全く。髪染めないんでさ、髪は染めないから、髪はだって痛むじゃん。痛むの嫌なんだよね。顔白いよ、大丈夫？これはもともとです。一番低い声出してください。低い声？一番低い声。違うの。これ違うな。宮崎弁出たね。マジで出たの？全然わかんねえ。猫と俺どっち好き？ゴリラ派ですか？それとも、掃除機派？掃除機派かな？マイク何円？これ安かったよ。1000円もしなかった。台風が向け？止まったかなこれで。神様家からコンビニ流れちゃった。神様は笑いはずだ。いや、終わるから、ほんとに。ロボ声や。いや、だからさ、低い声でどうやって出すんだっけ？その反対に高い声出して。どうやって出せばいいんだっけ？違う違うわ。全然違うよ。わかん。止まった。マジで。台風になって。カブトムシ触りますか？いや、触れない。カメラ何使ってますか？
これは何やったかな、これロジクール使ってる。ロジクールの商品を使ってる。よし。それじゃ。皆さんね、コメントいっぱいしてくれてありがとうございます。俺喋り疲れたよ。はい。これは上がちょっと。はい。ということでね、今日の生放送はここまでございます。また、いつかな。来週じゃあ、今週か。多分今週の木曜日来ると思いますので、またね、皆さん、僕とおしゃべりしてくれたら嬉しいです。では皆さん、お疲れ様でした。さよなら、バイ。名前が面白いな。29日と、これそうして観光アーケードやってない。興味ない。アーケードの方は興味ないな。カズさん24時間警備見た？いや、見てない。警備ないもん。おい、後ろ。だから後ろに何があるんだよ。後ろに何があるの？それを言ってくれたら見るよ。今日は観光してないんだ。神様こんばんは。はい、こんばんはで質問コーナー面白いよね。じじが見たい。今どこにいますか？知らん。すっごい久々に時間間に合ったから来れた。よかったよかった。まあね、生放送の時間帯もバラバラになって短く、枠自体も短くなったからね。後ろ、タルコフ上司。見れば。後ろに何があるの？後ろ、じゃあ、これありがとう。いえいえ。初見です。はい、初見されです。これね、履歴バンガード。今日行ったんだよ。クレモンピーナ知ってますか？いや、知らない。メガネ外して。メガネ外したら何も見えないんだって。コメントがね、なんか、アリの行列みたいにこう、流れちゃう。よいしょ。後ろにフリーがいますよ。マジか。フリーがいるの？いるんだね。本当にね。見るよ。おい。いねえじゃねえかよ。ねえじゃねえかよ、フリーがよ。いつからメガネ、小学校4年生から。動画活動しています。頑張ってくださいね。動画ネタっすか？わかんない。ネタなのかな？アリの行列。ほんとだよ。メガネ外したらもうアリの行列に見えるよ。コメントが。なんか映画に流れてるなって。カズさん、私のことも覚えてください。優勝します。後ろなのは私の企業です。マジか。私、後ろにフランシスコ・ガブリエルいる。怖いな、それ。怖いよ。BGM いかがですか？そうだよ。BGM どうやって、BGM 普通に流してるだけだよ。Windows メディアプレイヤーで。カズさんの後ろにキッシュがいる。あるね。正解だね、それは。行列。何時終わるの？ 30 分ぐらいでね。あと、17分かな。口笛吹いて。お前は、なんだっけそれ。笑う人形だっけ？違うのかな？なんだっけ？カズさん久しぶりに、あかもさんいらっしゃいけど、指パッチンしてください。パッチン、指パッチン。カズさん生放送ずっと待ってたよ。ありがとうございます。ごめんね。ちょっとね、いろいろ友達とね、飯食ったりしてね、ちょっくらい忙しかった。ヘビー。カズさん今日の動画をお楽しみです。ありがとうございます。ボイジー、俺長いけどすげえ。猫はオスですか？メスですよ。コメント長いの早いね。仕事何してんの？在宅ワーク。神さんファイナンシャルして、ファイナンシャルってなんだっけ？髪だけ上げて、幽霊がいる、宿題は笑い、文文ハロー。いや違うから、本当に違うから。怒られるよ。
髪の毛、分けない方がいいですよ。マジで。だってさ、分けなかったらさ、俺ここら辺がさ、すっごい、前髪が長いからさ、そろそろ切らんといかんね、また。前髪だけは。ここ分け新しいゲームです。カズさん髪の毛が早いね。そうなんて、なんでだろう。大色がだよ、大色が。机の上の置いてあるのは何ですかこれジジのご飯。ジジのご飯だよ。お水の上が早い。イコールミキモ。そうなのわかんない。猫の餌そう。神様大好きですよ。ありがとうございます。本当に違うから。マジで。長い。なんでコンビニで唐揚げ注文するのが恥ずかしいんですかなんでってこう、知らない人が話すのが嫌なんだよね。目が外してるね。動物さん2万人もらえた。頭痛い時、何髪の毛生えるのが早い理由は、いや、もういいからね。その先は言っちゃダメだよ。ね。その先は言っちゃダメ。本当に。もう心の内に止めて。神様って男の子ですか男の子です。オッケー。先に一個目、よっしゃ。何が上がったのよ。こんにちは。早くお聞こえるわけです。こんにちはです。あれなんだよ、反映されてないな。こんにちは。こんばんはです。こんにちは。猫かわいい。かわいいよ。かわいいよね。彼氏を探してて見つからないんですよ。ないか。じいちゃんご飯だ。そう、ご飯食べてた。彼氏は、はい。彼氏は、なんかさ、反応、視聴者数があれなんだけど、全く反応されてないんだけど。さあ、通知来たんだよ。ちょっと待って、今何こうやって更新したらダメなんだよね、多分。彼氏今来ました。はい、いらっしゃいです。おいしさ。神様だよね。漢字の神様じゃない。おいちゃん、はい、こんばんはです。うおー。神様最高、こんにちは。俺は草犬で。はい、こんばんはです。神様ちゃん、こんです。どうです。いやーね。なんか、あれだな、そう、YouTube ライブがおかしいんだけど。そう、YouTube ライブがおかしいんだけど。どうもこんにちは、クローバーで。はい、クローバーさんいらっしゃいです。海賊に俺はならないから、神様台風すごいですね。そうだよね。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。これってさ、こうしたらどうなの？震度1、茨城。夏休みが終わるね。彼氏は大好きで、あれから函館に住んでるんでやばいで、もう震度1みたいだから大丈夫だけど。あら、もう一時どうしたはじめまして。はい、初見さんいらっしゃいね。この男怖いです。就職したく。1から1です。
一部ね、観測するようにしてるから、なんだろうね。大丈夫大丈夫よ。課題が終わらないスミスを応援して。頑張ってください。つうか、治ったね。よかったよかった。来たよ、はい、いらっしゃいです。猫。こんにちは、チャンネル登録しました。こんばんは。ありがとうございます。神様、おーい。ヒカキンさんじゃないよ、俺は。オッケー。怒られるか。夏休みの宿題やってないけど見てる。やばいね。やった方がいいんじゃないの？もうないでしょ、あと。明日大会。頑張ってください。好きな食べ物何ですか？リンゴです。初見です。はい、初見からいらっしゃいです。はじめまして、空竹村で。いや、違いますね。空竹村さんは初見さんじゃないですね。ヤクリアウタウで見えた。こんにちは。ハイコバーゲージ、久しぶりです。久しぶりに来ました。いらっしゃいです。お久しぶりです。見てますよ、マジか。見てますよって恥ずかしいな。はい、その面白い学校行きたくないよ。学校だね。俺は行きたくないな。ずる休みしよう、ずる休み。他人事を言うような。まあね、ぶっちゃけさ、俺も社会人だからもう宿題とかなんもないからさ。だからね、学生の時は仕事しないで済むっていうのがメリットだけど、社会人のメリットは、まあ、会社によっては違うけど、ね、宿題っていうのがないからさ。そこがいいよね。そこら辺関しては社会人になってよかったなと思うよ。早めに社会人になってよかったって。コメントが早くなった気がする。早くなったね。チャンネル登録しました。ありがとうございます。こんにちは。はい、こんばんはです。すぐ承継が終わりです。はい、了解です。そこにある。違うよ。これ違うよ。これ俺の飯じゃねえよ。これ、ジジの飯だよ。ジジの飯。髪の毛と眉毛から流れちゃった。はじめまして。初見で、はい、初見さんいらっしゃいです。ぜひ僕の動画見てくれると嬉しいです。らしいですよ。ありがとうございます。頑張ります。チャンネル登録者数2万人突破。ありがとうございます。皆様のおかげですよ、本当に。ねえ、皆様が温かいご支援があったからこそここまで来れたんですよ。まあ、できれば次は3万人行きたいかな感じだね。僕のこと覚えてる？おー、さんいらっしゃいね。来たね。携帯だからアプリ紹介して、今。5時55分。そうやね、555やね。555って言ったら555思い出すんだけど。てかみんな555知ってる？腹痛するからポーズして。キャリー。オッケー？したおしさー。はい、お久しぶりです。コメント返してきたんだぜ、みたいで。いらっしゃいだぜ。24時間警備のことどう思いますか？ね、なんかさ、今日っていうか、コメントでさ、なんか24時間警備のことについてどう思いますかってさ、なんかいっぱい来てるんだけどさ、なんなのあれ。555のやつ。知ってるんだ、やっぱり。やっぱ知ってるんだね。今日夏休み明けテストでした。マジか。お疲れ様でした。出かけくるね。バイバイ。はい。バイ。来たよ。はい、いらっしゃいです。24時間テレビはクソやってるわかんないね。はいから最高。生放送しながらゲームとか来園しないでいいかね、様。常に起動してるやつだから。知らんわ。応援団の練習はあったよ。投げ来ました。はい、いらっしゃいです。いや、だからその24時間テレビのことについても聞かれてもさ、俺見てないからさ。見てないし、ねえ、下手にコメントできないからさ。ヒカキンさんこれじゃないから、ヒカキンさんじゃねえよ。暑いですね。そうですね。今日こそメガネ天ぷらに、いや、しないから。明日来ます結構ね。マジで期末すげえよ。大変よ。
関西みたいな立場から26警備。まあ、ね、その、24時間警備かを見て、障害者の人大変だな。じゃあ街中で見かけて困っていったら、助けられる部分があれば助けてあげようっていう人が一人でも増えればいいと思うよ。そのね、偽善だとか、そのいい悪いも含めてね、その警備が良かろうが悪かろうが、いいと思うよ。まあそうだからね、そういう人が一人でも増えれば、まあね、アニメじゃねえ。その24時間警備が、偽善だろうがなんだろうが、いいと思うよ、個人的には。台風で休校にならなかったら非常に違和感いいと思う。辛いな、それは。朝大会ってきたけど、キスくらいまで終わっていないやつ。マジか。カイさんかっこいい。頑張れ。ドラゴンボール好きですか？あんま嫌いじゃないよ。こんにちは。こんばんは。ハローハローハロー。嫌いなんて燃やしたよ。マジか。カイさんショートしたらどんな感じだ？ショート絶対似合わないよ。ブンブン。ブンブンじゃないか。ブンブンじゃないか。アンサーズめっちゃいいね。そうだね。あれ、最初はね、すごくたまりにくいけど、やり込んでたら、いっぱい来るよ、なんか。寝れないで。燃えてる。燃えてないから、ほんと。燃えてたらやばいよ。ヒカキンさんこれね、違うからね。ブーブーハロー違うから、ほんとに。すいません、今来たの長いわかりません。24時間警備の話ですか？神様は何かの証拠をお持ちですか？詳しくは、24時間警備の話は別にはしてないです。現在、障害に関しては、詳しくは質問コーナー1をご覧ください。そこは言ってます。犬猫さんいらっしゃいです。覚えてるよ。何歳ですか？ 22 歳。なんか、さ、4年ぶりに、実家帰ったんだよ。そしたらさ、なんかいろいろ増えてたよ。はいって。びっくりしたよ、ほんと。じじ何してる？今で俺の手を噛んでる。一回。こんばんは。はい、こんばんはです。おにぎりネタっていうのは、もうおにぎりネタ封印したから、ほんとに。童貞ですか？待って、後ろ、やばいって、やっぱ何がいるのって。宮崎ですか？僕も宮崎なんですよ。そうなんですね。会えるといいですね。とりあえず後ろ振り行きましょう。わかりました。もういねえじゃねえかよ。ビッチヴァンガードの服をしかなかったよ、今。しっかりけもうあったね。じいちゃんの人が待ってました。こんばんは。髪切らないわ。前髪だけは切ろうかな。ちょっと前髪伸びすぎだよな。ペヤング食う？いや、今日はペヤング食わないね。会話が付き合って、うちも宮崎だよ。ほうほう。結構宮崎住みって多いんですかね。狼好き、俺大好き。狼かっこいいよね。神様かわいいところに住んでる。お二人してください。うぃーちょっと声を分かって。ウィースっていう人になっちゃうよ。視力は悪いよ。後ろが幽霊がいる。神様後ろ見て。俺幽霊とか見れないからさ。一番神様が面白いわ。犬と猫派。犬と猫どっち派？猫。神様いつ愛知してくれるの？そうだね。いつぐらいがいいかな。もうちょっと、お金が溜まってからかな。今日何食べるの？カレーにしようかなって。親に勉強しろって言われた。まあ、やるべきことはやらないとね。神様読んでください、このコメン
と、プレゼント企画してください。あ、そうだね。そうそう、プレゼント企画もするかな。1ヶ月1000円生活とかちょっと厳しいと思うよ。ああ。後ろが壁に、後ろに壁がある。あ、そうやな。壁があるな。そうそう、まあ、あと6分だね。お化け見たことありますか？心霊写真ぐらいしかないよ。BDS も生放送やってたよ。マジか。理系ですか？理系かな？わかんない。文系？いや、文系でもないな。カレーさん、頭さんに頭を入れ流れちゃうけど、カレー食べました。美味しかった。いいな。食いたいな。カレーさんはお酒飲みますか？お酒はあんま飲まないね。記事は元気ですか？元気です。何時に寝て起きます？バラバラ。うん。昨日は10時半までやってたね。カビさん好きな結城優な獣そうじゃん。そう、好きよ。知事よ。カビさんは何なんでしょうか？カレー食ってのうんこ。俺、武家になった。武家って何？霊界はさ、ないよ。家では楽しいですよ。楽しいですよ。何なんですか？アプリ紹介最高。オフ会しないんですか？オフ会0円だからね。しないよ。アプリ紹介か。あとはみんな持ってるやつかなと思うけどね。みんな持ってる、またはみんな知ってるやつかなと思うから。神様の好きな画面は確かキャットフードだったはず。いや、違うか。本当に。俺猫じゃないか。何分風呂入る？20分。神様の動画見て寝不足になりました。まあ、寝た方がいいと思うよ。猫はいるよ。猫と俺どっちが好き？猫。早くに決めた。白夜に決めた。合宿やる気がないです。マジか。行かなくていいんじゃないの？ダメなの？行かないと。このコメント、華麗にスルーした。これでいいの？こんな感じでいいのかな？犬飼ってるけど猫がいい。マジか。Twitter のフォローしたら、はい了解で、初見で、はい初見さんいらっしゃいです。最近、いつ来る？最近、いつ行ったかな？トイレ、トイレいつ行ったかな？今日の、お風呂入る前に行った。エビカツ美味しい。いいな。用意しない方がいいよ。いつの間にが好きなことが経験からさ、嬉しい。カイさん、このコメント読んでください。失礼ですが、家で大きい声で流れちゃってね。カイさんのジジ食べちゃダメですよ。もちろんです。食べませんよ。怖いよ、食べたら。部屋きれい、ありがとうございます。はいよ。コンタクトにはしないんですか？コンタクトしないね。怖いな。子供の頃はペット飼ってましたから、子供の頃はペットは飼ってないね。さっき LINE の通知、彼女なのだよ。ハロー、こんにちは、こんばんは、メガ外して、ライブ初見、やったー、おめでとうございます。神様なんで、それは食べますよね。俺、漢字の神様じゃないからね。食べないね。あった。宿題ゴールし、地獄へゴー。ブレッジパンガールがありましたらどう思いますか？チャンネル登録しました。ありがとうございます。コメント見えてますか？見えてますよ。村上さん。コンタクトつけて怖くないよ。マジで。なんかさ、俺さ、コンタクトにしたらさ、夜寝るときにさ、外さなきゃいけないんでしょ、あれ。絶対俺忘れそうなんだよね。ブンブン。いや、違うか、ほんとに。彼さんだよ。怖いなって怖いよ。ほんと怖いんだよ。障害者って嫌いですか？僕わかんない。人それぞれだからね、感じ方は。最近チョコレートだけ、チョコレート今やってる。久しぶりにやったよ。ほんとに。チョコレートっていうネタ。久しぶりだね、チョコレートっていうネタ。早口言葉言って、生き臭いですが、チャンネル登録者2万人突破おめでとうや、ありがとうございます。
コンタクト張り付いて角膜が怖い。いや、それなんだよね。それが怖い。じじが。猫触って。猫って噛んだことありますか？いや、しょっちゅう噛まれてるよ。メガネがおられますか？猫かわいい。チャンネル登録者増えましたね。そうですね。もちろん自分も登録してますよ。ありがとうございます。嬉しいですよ。男ですか？男ですよ。ライブは初めてね。はい、初見さんいらっしゃるです。723段目っていうので覚えてくれよ。はい、了解です。神様髪切る。いや、そんなバッサリは切らないけどね。いや、前髪だけだよ、前髪だけ。そう、髪切って思った。髪切って自分で、こう、ね、自分の動画を編集しながら思ったのは、なんだっけ、中途半端な長さより、もう伸ばすなら伸ばす、切るなら切るってした方がいいなと思った。弟がコンタクトやってるけど、風呂場に落ちてた時のショックが怖い。いや、怖いから、本当に。このコメント読んでー。メガネかっこいいですね。そうなの？ありがとうございます。神様彼女欲しい？いや、いますよ。ありがとうございます。神様は僕のコメント読んでくれて、いえいえ、大丈夫ですよ、全然。一通り全部流れてるのは見てますから。主役変えました。お疲れ様でした。アフター5ですね。違うね。アフター6か。ゲームか。ジャマさんコンタクトだよ。マジで？絶対怖いんだよな、コンタクトは。つまり切るなら投資、いや、怖いから、本当に。死ぬから。神様彼女いるんですか？ツイッターの、なんだっけ。2016年の2月15日のツイッター見ればわかるよ。九州全部出して。この BGM なんという曲ですか？子猫のお散歩という BGM です。仕事は何してるの？在宅ワークです。今何歳ですか？22歳。会社は面白くて好きで、こんばんは。はい、こんばんは。好きなお菓子は一口ドーナツかな。ランサーズってどんな仕事ですか？見た方が早いよ。本当にいろんな仕事あるから。これ小さいです。わっしょいって言って、神様どこ住みですか？って言えばいいの？考えてとかがちゃんとしてますよ。このコメント読んで、後ろに何があるの？ねえ、さっきね、フリーザーいるとか言っていなかったでしょ？ツイッターが2016年の2月ですか？そう。それね、俺の彼女の、首から下が映ってるから。飯食った？いや、今か。この放送終わったら食べるよ。宮崎。そう、宮崎県。地球。クラクラやってる？クラクラやってない。私猫がいいけど鳥飼ってます。鳥もいいよね。うちの実家にも鳥飼ってる。